今日のテーマは、くしゃみや理由のない涙です。突然、くしゃみが続いたり、目から自然に涙が出たり、よくあることですが、少し気になりますゆえ、医学的に見ると、くしゃみも涙も体を守るための正常な反応です。まず、くしゃみについて、鼻の中の粘膜がほこり、花粉、冷たい空気、匂いなどの刺激を感じると、体は外に出そうとして反射的にくしゃみを起こします。次に、涙について、目もとても敏感な場所です。乾燥、風、光、空気中の刺激を感じると、目を守るために涙の量を増やします。実は鼻と目は同じ神経の反応経路を共有しています。そのため、鼻が刺激を受けると目も一緒に反応しやすくなります。これがくしゃみと涙が同時に出る理由です。では、なぜ出やすい日と出にくい日があるのでしょうか。それは体の状態が関係しています。疲れが溜まっている、睡眠が足りない、空気が乾いている、ストレスが続いている。こうした時、体は少し過敏になります。大切なのは、止めようと無理をしないこと。まず、体を落ち着かせます。自分でできる整え方。空気の刺激を減らす。乾燥しすぎない環境。冷たい風を直接当てない。粘膜を守る。冷たい飲み物より温かい飲み物。呼吸を整える。鼻からゆっくり吸い、口から長く吐く。35回。食事も助けになります。緑黄色野菜、温かい汁物、青魚。これらは粘膜の炎症を和らげる働きが知られています。最後に大切なことです。くしゃみや涙は悪い症状ではなく、体がまだきちんと反応できているサインです。ただ、頻繁に続くときは、体が少し休みたい合図かもしれません。環境と生活を少し整えるだけで楽になることも多いのです。次回はくしゃみが止まらない日の体の状態についてもう少し詳しくお話しします。